では次、あなたは静かにしなければいけない図書館で。You have to be quiet. In library. In a library.はい、これはワイナルアンサーですか。ちょっとアの部分が、ここは疑問、はい、ここはアですね。これはなぜアがつくかというと、ライブラリーっていうのは公共施設でしょ、はい、公共施設にはだいたいザーつくんですね。パークもではザーザーがつきます。 In the park, in the library、 ね、だいたい公共施設の建物の名前には In the library とザーが必ずつきます。で、はい、次 You have to be quiet、 はい、まあまあ、You have to be quiet、 これ一番いいですけど、もっと的確なのはですね、 Must be が一番いいです。はい、 Must be。 では You have to be quiet と You must be quiet の違いは何でしょう。 Must の方がもっときつい、もっと強いですねとよく言われてるんですけど、まあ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 、多分間違ってない、そうだとも思うんですけど、その辺はでも特にあんまりどっちでもいいんですね。でもどこが違うかっていうと、この have to と must は否定形にした時にはっきり違います。 You don't have to be quiet と You mustn't be quiet、 これ違うでしょ。これこっちとこっち、これ上はどういう意味ですか、日本語で。その静かにする必要がない、うん、はい、そうです、静かにする必要はないんです。え、これはもう静かにしなければいけない、え、静かにしなしな、何静かにしてはいけない、そうです、静かにしちゃいけないんです。これは静かにしちゃいけない、これは静かにしなくてもいいよってことです。だから肯定文の You have to be quiet と You must be quiet は別にどちらが強いかとかそういうのが問題じゃないですよね。だからまあ、日本人の先生はなんかマスの方が強いとかって教えてるんですけど、別実はどっちでもいいと。ところが否定形になるとこれが違う、それが have to と must の違い。で、ここでは You must be quiet in the library。 ではこの B じゃなくてもっと的確な、あ、よく使われる動詞は何でしょう。カズ、 You must、 あなたは図書館で静かにしなければいけない、 You must be quiet in the library、 はい、これが1の答えです。これそれ OK です。違う単語ありますか、お決まりの。これは静かな状態を保ってなきゃいけないですよね。そうです、 You must keep quiet in the library ですね。はい、次、ではこのバラは、このバラはバラがありますね。このバラは甘い匂いがすると、はい、これを1、このバラは甘い匂いがする、はい、バラたくさんあるっていうこれですね。 These roses smell sweet。 そうです、 These roses 何 smellsファイナルアンサー。 Smells like sweet。 ファイナルアンサー。 ファイナルアンサー。 はい、はい、はい、カズ。 These roses smells sweet。 こっちで正解と。 はい、うん、これいらないでしょ、ね、あ、そうです、 ね、 These roses smell sweet ね、これらのバラたちは匂いますと、甘い匂いが、これと S と C が一緒ですね。これ B と、
で、これ smell like sweet はこれは多分 smell like garlic、 sweet ってあれじゃないですか、形容詞ですね。これ smell like だったら普通は noun が来ますね。これね smell like potato とか smell like garlic とかね。これは looks like で、サイクルラーニングメソッドでも練習するでしょ。 look like と look の違い。でこれちょっとやってみましょうか、あなたはブラッド・ピットみたいだ。はい、まず You look like Brad Pitt。 そうですね、 You look like Brad Pitt。 ブラッド・ピットね。You look like plus noun。 ではこれを You look の形で、あなたはブラッド・ピットみたいだっていうのを You look で言ってみてください。あーちょっと言えないか。じゃあ You look 使って何か文章。 You look、 You look kind。 You look kind。 そう、 kind っていうのは品詞で言うと何ですか。そうですね、 look plus 形容詞 adjective が来ますね。これ違い、 you look kind、 you look like Brad Pitt。 OK、 そう、 smell の時も同じです。じゃあ it smells like、 はい、これ数完成させてください。うん、ローゼス。うん、 It smells like rose。 そうですね、 It smells like rose。 それからまあローゼスでもいいかもしれないです。はい、では It smells で作ってください。では1、He smells like、 だから like はもう like はこうなの、はい、He smells goodIt smells good. Okay, possible. という形でこれはアジェクティブですね。ですか。で、smells like ってなんか意味もなく、なんかもう口でやっちゃってるから言っちゃってるんだけど、その辺をよく意識してくださいね。smells like plus noun or smells adjective っていうのをいつも意識して、これ CL で何回も何回も口で繰り返さないと、日常会話になったらもうめちゃくちゃになっちゃって、慣れてる方しか出ないですからね。ですか。だから両方意識しながら繰り返しやらないと語学は上達しません。はい、で、サウンドっていうのがありますね。サウンド、このサウンドを使って、よく日常、これはねすごく日常で使えます。じゃ あ私明日ガガのコンサート行くんだって、はい、言いました。 I'm going to Gaga's concert tomorrow。 はい、カズ君なんて言いますか。 Sounds great。 さすがです。 Sounds great。 あれ、主語、あれ Sounds great、 主語は It。 これは省略ができるんですね。英語はよく主語省略しますからね。 It sounds great って言ってもいいんですけど、まあ会話では Sounds great ね、sounds awesome。